今回の集中捜索は道警と一管が合同で行うもので、知床半島先端の文吉港から啓吉湾までの沿岸部で潜水して捜索する予定です。今日は午前7時過ぎに道警と一管の潜水士8人が巡視船に乗り込み、網走港を出発しました。事故発生から7ヶ月半経過しておりますが、家族の思いに応えるためにどうにか不明者の方を見つけてあげて。沈没事故では乗客乗員26人のうち20人が死亡、今も6人の行方が分かっていません。捜索は先ほど始まり、明日も行われる予定です。